信の上、画面中央をタッチしてください。タッチしてください。ご希望のコースを選んでください。支払い方法を選んで現金を入れてください。ご利用ありがとうございました。皆さんこんばんは。野村と朝日です。車上生活、もちろん洗濯機がありません。なので今コインランドリーに来てます。洗濯を回して動画を回してます。なんなら車を回してきて洗濯機を回して動画を回してます。なんなら僕も回ると、僕も回っていく、僕も何周も回ると。今無人なんですけど、もしねこれ途中で人が来たらね、この動画終了っていうことでよろしくお願いします。でね、これね防犯カメラね一応ついてるんで、不審に思われて通報されたらそれもアウトってことでよろしくお願いします。で今時刻がですね11時半になるところです。深夜ですね。深夜の11時半です。めちゃくちゃ眠たいです。コインランドリーは毎日使用はできません。なぜなら1回800円から1400円ぐらいかかるからです。なんで洗濯を回す頻度はそこまで高頻度で回せるわけじゃなくて、結構貯めてから洗濯するってことをしてます今で。ようやくね結構溜まってきたんで、そしてアンダーウェアがなくなって、さすがにやばいと思って今こんな時間に洗濯機を回してます。もうねあとね1時間なんで、もうね日付が変わってるタイミングですねこれね。眠たい、そりゃ眠たいですよ。これも車上生活で不便なところで、まずね家の中に洗濯機がない、それはね結構ねしんどいことです。車の中に洗濯物が溜まっていって、ってなるんですよ。これも明日洗濯したい、これも明日洗濯したいみたいな感じになるんですよ。もうね、なんならもう物をどんどん捨てていこうかなっていう感じですね今。もうね服への執着も捨てて、もうたくさん捨てていこうって、もう全裸になるぐらいもう捨てていこうって、なんかそんな感じで思ってます今。そこまではしませんけども、そんな感じで、もう本当に服は減らして、靴下もいろいろ減らしていこうかなと、そんなことを思ってます。あと47分ですね。47分あるから本でも読んで、ちょっと時間でも潰そうかなと思います。そんなこんなで車上生活するっていうことは洗濯機がない。よっぽど高級なキャンピングカーではない限りないです。基本家もなけりゃあれです。よし行くぞみたいな感じです。テレビもねえ、ラジオもねえですよ。マイホームね、ランドリーね、シャワーねえですからね。もう最高すぎますよね。人が来たんでもうゲームオーバーです。野村のライフは終了ということで今日の動画終わります。最後に何が言いたかったかというと、皆さんお家に住んでいて洗濯機があるっていうのが普通だと思うんです。なんでその洗濯機がある幸せっていうのを今一度振り返って見てみてもらって、その洗濯機がある生活
当たり前じゃないよってことを伝えたいっていうのと、洗濯機がないと不便です。間違いなく。こういうしょうもない動画ばっかり多分出すと思うんで、今後ともよろしくお願いします。すごいこの有限性を使ったこのゲーム、すごい楽しかったです。自己満ですけども、最後までご視聴していただきありがとうございました。また会いましょう。